雨です。ロケ日和ではありませんが行きましょう。こちらじゃないですか。歴史がありそうな感じがするよね。出た、映画館っていうだけあって、そうですね、ローマの休日の真実の口、あ、なくなっちゃったよみたいなことをこうやってオードリー・ヘップバーンがバーってびっくりするのが名シーンですよね。はい、やる？え、入れていいの？何これ、なんかよだれべちゃべちゃ出てきたんだけど、ほら、この消毒液って消毒です、はい、アルコール消毒今の時代を映してるな当時の撮影の時のオードリー・ヘップバーンと遜色ないリアクション撮ってたと思うよ俺も。井上、東京都新橋2丁目のこちらですね。あ、いいね、これ味がある。こんにちは。こんにちは。どうぞどうぞお入りください。どうぞお入りください。こちらです。あ、本当だ、シェアオフィスとしてこちらは利用されてる。これ何の会社ですか？ここ新建築者という建築の、はい、専門士の、建築の専門士の新建築だ新建築ですよ、皆さんよ、知ってますよびっくり井上、よろしくお願いします。どちらの建物をご紹介していただけるんですか？カフェ金沢園、昔は料亭だった建物が今カフェになってるわけですけれども、お店ではどんなメニュー出してるんですか？お店ではタルトの、あ、タルトとあと軽食を出しております。オムレツとかスパゲッティとか。わあ、てっきり和菓子かと思ったらめちゃめちゃ洋でしたね。和食食べたいですけどね、私は。ちょっと今もう和食はやっていないんですけれども、朝定食出してほしいな。コロナが収束したらぜひ私もちょっと見に行きたい建物だね。その時までにできたら朝は和定食を。オッケー出ましたね。俺だったらここをサウナにするな。ローマの休日のオードリー・ヘップバーンが一番マジで美人だと思う。美人ですね。はい。